プラントン。あれ知らん。すげえちっちゃい。ただいまから本線右舷側におきまして巡視船艇による訓練を開始いたします。巡視船乗鞍です。乗鞍は能登半島沖無人船事件を契機に建造された高速特殊警備船で速力は約40ノット以上で、庁では警察の110番や消防の119番のように緊急通報用電話番号として覚えやすい118番を平成12年5月1日から運用開始し、1月18日を118番の日と制定しました。